皆さん、おはようございます。お目覚めいかがですか？今日もがっつり覚えていきましょう。では今日の擬声語、擬態語は、忘れたり気づかなかったりする様子。韓国語ではこのように表現をします。カンパク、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 カンパク。では例文を聞いてみましょう。나이를먹으니까자꾸깜빡깜빡해요。나이를먹으니까자꾸깜빡깜빡해요。年を取ったらしょっちゅううっかりするんです。このような例文でしたね。今日会議のあることをうっかり忘れたら、この言葉も思い出してくださいね。では今日も良い一日を。ファイティーン。